โอเคครับก็คราวนี้เราจะมาเล่นเกม The Liar Princess and the Blind Prince กันนะฮะก็เป็นเจ้าหญิงขี้โกหกกับเจ้าชายตาบอดก็อันนี้เป็นเกมน,นับว่าเป็นอินดี้ก็ได้แหละมัง้งเป็น ไซส์กรอลก็คือเป็นเดินด้านข้างนะมีกระโดดมีแอคชั่นมีแก้ัรเซโซก็ใน,นเรื่องจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยดีกว่าอ่ะอันนี้ก็นิวเกมแล้วก็สร้างเซฟใหม่ これはどこか異国の小さな恋のお話ですあるところに小さな王国を取り囲む闇深い森がありました昼でも薄暗い闇の広がるその森は魔女が支配し人食いの化け物が徘徊する 恐ろしい森でした森の闇は奥深くへ行くほどに濃さを増し人々はその闇を恐れ森の中へ入る者は 主はオオカミを思わせる姿の化け物彼女は自らの美しい歌声を誇らしげに毎夜この小高い岩の上で月に向かって歌うのでしたそんなオオカミの歌に変わり者の客が一人森に囲まれた小さな王国に住む人間の王子です 美しい歌声に誘われていつの頃からか王子はめったに人の寄りつかぬこの恐ろしい森へ舞を通うようになっていましたオオカミの歌が終わると王子はパチパチと拍手を送ります歌声の主の姿は小高い岩の上に隠れて見えません でもそんな姿も名前もわからない歌声の主への王子の興味は膨らんでいくばかりでした歌い終わったオオカミはちらりと人間の王子を一別しますオオカミは人食いの化け物ですだから初めて王子が歌を聴きに来た時にはバカな獲物だ。 歌い終わったら食べてしまおうと思っていましたでも王子から無邪気な拍手を送られ今まで歌を褒められたことのない狼は最初は戸惑いましたがそのうちに悪くない気持ちになりなんだか食べる気がなくなってしまったのでした オオカミは今では王子の拍手を楽しみに歌を歌うようになっていましただけどオオカミは考えます私の正体が化け物だって知られたら人間の王子は怖がってもう歌を聴きに来てくれなくなるかもしれないこの日も 歌い終えたオオカミは王子の拍手を聞きながら森の影へと逃げるように姿を隠すのでしたそんな夜が何度か繰り返され季節が変わる頃今夜もオオカミは月に向かって自慢の歌を歌いますそれは狼にとって いいつもと変わらない静かな夜ですですが王子にとっては特別な夜でした王子はこの日小さな決意を抱いて森に入りますその決意とは歌声の主に会うこと歌声の主に会ってもっと仲良くなりたい そんな気持ちを胸に王子は小高い岩を登ります歌っていたオオカミはその異変に気づくことができませんでしたようやく気がついたのは歌い終えた時いつもはすぐに鳴り響く王子の拍手が聞こえません うたんだろうと足元を見てみるとすぐそばまで王子がやってきているではありませんか姿を見られたら嫌われちゃう狼は突然のことに大慌て見られちゃいけないそんな気持ちで大きな手を王子の目元へ伸ばします その手についた爪が王子の目を引き裂くことになるとは思いもしませんでした突然襲いかかってきた衝撃に王子は岩から足を滑らせてしまいますこの高さから人間が落ちたら狼は慌てて王子の腕をつかみます その時王子の腕に伝わったのはぞわぞわとおぞましい毛の感触。何もわからぬまま目を傷つけられた上に得体の知れない恐ろしいものに腕をつかまれた王子の恐怖は一体どれほどのものだったでしょうか。王子は狼の手から逃れようと必死で暴れます。 悲鳴を上げながらジタバタとその悲鳴を聞いたオオカミは王子を怖がらせていることに動揺し思わずするりと王子の腕を離してしまいますどさ。王子は岩の下へと落ちてしまいますが幸いなことに茂みの上に落ち大きな怪我はないようです 狼に引き裂かれたその目以外はですがその時王国の兵士が現れ王子のもとへ駆け寄ります王子の悲鳴を聞いて近くを見回っていた兵士が様子を見に来たのです岩の上に王子を傷つけた化け物がいるに違いないと 兵士は慌てて矢を放ちます。狼は王子のことが気がかりでしたが矢の雨に追われては森の中へ逃げ込むしかありませんでした深い傷を負った王子は少しずつ意識を失っていきますその目と腕に。 忘れられない恐怖の記憶を深く深く刻みつけながらあれから何度かの夜が過ぎて化け物に顔を引き裂かれ光を失った王子は王族として 二度と人前には立せないと両親から失望されお城の塔に幽閉されてしまいます王子のことが気になっていた狼はお城の兵士の立ち話を聞き王子が幽閉されていることを知ります「なんてひどい話なの」と憤慨した狼は王子の安否を知るため นั่นแหละฮะก็เรื่องราวก่อนอันนี้ก็คือในเรื่องปฐมบทนะฮะอันนี้เราก็บังคับไปแล้วเราเป็นหมาป่ากดแอฟแท็กเออเฟิร์สเอ็นซ์เคาน์เตอร์ <laughs> อก็คือ จึ๊บจึ๊บนี่ตบต่อเนื่องได้อ่ากระโดดจึ๊บอื้ออืออืออจะปบมันอ่าเราเก็บไม่ต้องกดเก็บก็ได้นะมันก็เก็บให้เราเองพวกกุญแจหรือพวกอินเตอร์แอคทีฟ とある一室に<ッ>たどり着いたオオカミが目にしたのは冷たい牢屋に横たわる王子の痛々しい姿誰かが入ってくる気配を感じ王子は顔を上げますその顔にはまるで汚いものを隠すように大きな布がぐるぐると巻かれていました オオカミは思わず声を漏らしますその声は森で歌っていた人声だけでわかるんだとオオカミは少し驚きますううんそうだよ僕、あそこで化け物に襲われちゃってでも 君は大丈夫だったんだねよかった王子は安心したように少し微笑みますそんな王子の姿を見てオオカミの胸が少し痛みます「会いに来てくれてありがとう」でもどうやって 王子な素朴な疑問にオオカミは答えに困りますがわ私は隣国の姫なの王子のお見舞いがしたいって言ったら通してくれたわオオカミは王子の目が見えないのをいいことにとっさに嘘をつきましたそれより。 王子がこんなところに閉じ込められるなんておかしいわでも僕化け物に顔をぐちゃぐちゃにされちゃって目も見えなくなったし二度と人前に出ちゃダメだってだからもう外には出られないと思う王子はうつむきながら言いました だその目森の魔女に直してもらおうよ思わぬ提案に王子はきょとんとします森の魔女絵本に出てくるあの森の魔女絵本それはよくわかんないけど森の魔女は何でも願いを叶えてくれる。 その目も直してもらえるわ魔女は森の奥深くに住んでるんだけど私が連れて行ってあげる狼はいいことを思いついたとウキウキした様子ですだけど王子はうつむいたままでしたこんな僕を森の奥まで連れていくのは大変だよそれに 僕の目をつぶした化け物もおぞましい手の感触がずっと腕に残ってるんだ王子は言葉に詰まりその肩は小刻みに震えていました王子の言葉に狼は目線を落とします目に映るのはゾワゾワとした傷つけることしか知らない手 その手には王子を傷つけた感触がかっかに残ります王子をここから連れていきたいけどこの化け物の手では王子の手を引くことすらできない狼は強く強く手を握りしめましたそうして もう一歩王子の方へ歩み寄ります「王子やっぱり私が連れて行くわ」狼の声に王子がゆっくりと顔を上げました「でも少しだけ待っていて必ず迎えに来るから」そう言い残すと狼は塔を出て森の中に

いや、これは珍しい客だ人と食いオオカミがわざわざこの魔女の館まで一体何の用かな私を人間にしてここまで連れてきてあげたい人がいるのずる賢いオオカミに似合わぬ賢明な態度を見て森の魔女はおかしそうにクツクツと笑う オオカミが人間にだって面白いことを言うじゃないか一体どうしたいいやおおよそ見当がつくから言わなくていいよ魔女のあざけるような物言いにオオカミはぐるるとなります今にも噛みつきそうなオオカミを制するように魔女はオオカミの鼻先に。 杖を突きつけました「もちろんその願い叶えてあげる」「その代わり分かっているね」「どこからともなく無数に現れたまがまがしく輝く怪しい球体のうちの一つを引き寄せ魔女は愛おしそうにおおっとため息をつきます」 美しいんだろうどれ一つとして同じ輝きはない唯一無二の一品たちだよ魔女の手の中で球体はぼんやりと淡く輝きます魔女は願いを叶える代償として願いを持つ者の一番大切にしているものを魔法で取り上げ 悪趣味な結晶に加工して愛願する収集家でした美しさの隠し味は大切なものを取り上げられた無念の心だね放つ光にほのかなまがまがしさが加わり最高のスパイスになるのさお前は 気を見せてくれるんだろうね魔女は根踏をするように狼の瞳を覗き込みましたお前からはそうさねその歌声を代償にいただこうか私の歌声ね 狼は魔女の悪趣味を知っていたので歌声を求められることは少し覚悟していましたそれでも狼オの心は揺れ動きます王子が褒めてくれた自慢の歌声と王子の手を引く人間の姿との間でそしてわかった。 の歌声を差し出すわその時魔女のかぶっている仮面の口元がまるでにやりと笑っているかのように歪んで見えましたいい覚悟だけね交渉成立だよプライドの高いお前から願いの代償を取れるなんて 人生何があるかわからない面だ私は上機嫌だよせっかくだしサービスをしてやろうじゃないか魔女の目が怪しくきらめきますお望みの姿に変えてやろうご希望はあるかいその言葉にオオカミが王子の手を引く 自分の姿を思い描きましたお姫様みたいにして魔女は狼の言葉にくつくつと手にをこぼしますこれはこれは可愛らしい趣味だねだけどいいのかい あんたもお相手も人間の姿じゃここまで来るのに化け物のおなかの中だよ人間を連れてくることまでお見通しな魔女に薄気味悪さを感じながらオオカミはそれは困るわと頭を抱えます考えてなかったのかい ずる賢い割に抜けてるところのある狼だよそれじゃあ少しばかり方式に手を加えてあげよういつでも狼の姿に戻れるように魔女の指先に魔法の色がまり始めました狼の体を魔法の光が包み込み の一部は魔女のもへ集まりますあんたの歌声は確かに受け取ったよ魔女はくつくつと嬉しそうに笑いますそしてオオカミを包む光がはひときわ大きくなりやがて収まりましたまだオオカミの姿に 抜けした様子でオオカミは言いますややこしい方式だからね体が魔法になじむまで一晩かかるよ。用が済み館を出ようとするオオカミの背中へ魔女が声をかけ 月の光には気をつけるんだよオオカミの力は月の光を受けると強くなるそしたら人間の姿でいるのは難しいだろうからね 何だろう期待と喜びで胸をいっぱいにしながらオオカミは再び王子の待つお城へと駆け戻るのでした魔女の館を出て一夜が過ぎオオカミは王子のいるお城の塔へ戻ってきました一晩経ったら。 姫姫ののの姿へと変身でできるるよううになははは魔女の言葉を思い出しますす王子も目前とニコルさん、キャンペーンランไปขอ คำขอจากแม่หมดแล้วอ่นนี้คือสามารถเปลี่ยนร่างโดยการกด X อ่าฮะอ่ะกลายเป็นเจ้าหญิงแล้วโอจิฮิเมะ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 ฮิเเ でも大丈夫だよ王子を連れ出すためにいろいろ準備したんだから姫は王子を不安にさせないよう明るく言いますまずは王子を檻から出さないとこの檻ならオオカミの力で壊せそうです そのためには王子に折から離れてもらわないといけませんえっとそのちょっと折から離れてくれるう,うんわかった姫の言葉に戸惑いながらも王子はローの奥へと下がりました อันนี้ก็คือให้เราแปลงร่างกับแล้วก็ทำลายกงขังเฮดเดอร์สวินเซนต์ก็คือแปลงร่างให้แปลงร่างเป็นเจ้าหญิงแล้วก็มาจับมือเจ้าชาย 弱々しく姫の手を握り返しました歌声を引き換えてでも人の姿を手に入れてよかった姫は王子の手のぬくもりを感じ喜びをかみしめますさあ森の魔女のところへ行きましょうちゃんと私についてきてね ก็คืออันนี้ก็คือเราสามารถจุงมือเจ้าชายเอาต้องกดค้างไว้ด้วยเราสามารถกดค้างเพื่อที่จะเอาเนีย่ยเจ้าชายลากเจ้าชายไปไปปรามาได้นะฮะ อ่อาฮะก็สำหรับพาร์ทนี้ก็จบกันด้วยปรมบทตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาเริ่มเล่น ตัวเกมกันเลยนะฮนะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปได้นะฮนะนะขอบคุณครับบ๊ายบาย